はい、あみちゃんです。台風もやっと過ぎましたけども、台風の後の、畑は大変な状態です。みんなもトマトも全部倒れてます。どうしようもないですよね、台風は。また直してやり直します。この辺も翔太もみんな崩れてます。アスパラも倒れてますね。はい、頑張ってまた明日から畑頑張ります。またねー。バイバイ。